ごいこの不器用感。野菜いらない人がいるから。あ、そう。野菜いる？ピスタチオ。ちょうどいい硬さになってるね。いただきます。美味しい。ピスタチオ濃い。ブシュってなっちゃう。ブニュってなっちゃったよ。もうしょうがないよね。しょうがないね。なんか。止めて動画。あいにくの雨だね。上がればいいけど。初の雨の中の設営だね。頑張りましょう。頑張りましょう。よし、じゃあ買い出しも終わったし、行きますか。行きましょう。ここ入ってくるまだまだもうちょい先。分かんなくてね。ダーツ持っちゃってね。すごいこれ右に曲がるみたい。これね、道なり。なんかさっきのさ、一夜城に行く道と似てない。似てる。やっぱこれも農道なのかね。左だね。左です。曲がります。さ、GoPro。車から来る人、こっちの方から来るんじゃないのかな。そうだね。きっとね。パックランド。本当だ、ワンパックランド。すごいね、すごい立派な公園なんだよ。本当だね。子供の森公園。小田原子供の森公園。ジャンバーが全然発生してないよ。本当だよ。モンゴルでいいよ。そうだね。指台が欲しかったんだよね。欲しかったんだよ。この間ね、初めて。店頭で練習済み。この手を切りやすいので本当は手袋をはめてください。なるほどね。ここでね。そう。あ、もうそれで随分もう形になったよ。なるわけだ。すごいいいじゃん。あ、可
ってるよ。逆？もしかして。ベルモントのはずなのに B が逆になってる。逆なんじゃないの？逆だねこれ。これが完成形？完成形。すごいじゃん。いいね。かっこいいかっこいい。3月に食文化の天板の網が変わってる。これなんか逆だったみたいよ。これを失礼しました。これが完成形。これでここが引っかかってなるほど。ずれ防止。いいじゃん。なんか調理もねできて。5キロ乗ります。この網の上に。あ、そう。薪は15キロ。薪は15キロ。丈夫。ちょっと荒れてますけどまだね。今ちょっとインフレーターあれ中ですけど、ここにこれこたつです。この中に湯たんぽ入れます。あ、なるほどね。湯たんぽを入れておこたにするわけね。そうでございます。素敵素敵。で、これ今ちょっとこうやって足あったかにして。あ、なるほど。こたつに入ったまま寝るということをやる計画。ちなみにここにはネットがあって、ここに湯たんぽを乗っけるけど、ネットが湯たんぽの重さに耐えられるかどうかはやってみなきゃわからない。やってみないとわかんないね。でもいいね、いい考えだね。でしょ。いきます。あれ？すごい炎が。乾杯。た人がいい。すごい丸まっちゃった。泡が立つね。どう？そっちは。だいぶいい感じ。だいぶいい感じだね。うん、あ、いいね。なんかアールグレーの色も出て。じゃあこれを合わせていきます。いきます。まだそっちはお仕事があるよ。いい？これを入れるから今度入れたらさっくり混ぜて。こっちで混ぜんの？そう。さっくりさっくり。もっとゆっくり下から上に。そう。そう。泡を潰さないようにですね。そんなに気にしなくても大丈夫だけど。そう。ちゃんと混ぜてね。混ざった？混ざった。いい感じ？いい感じ。そしたらこれを今度こっちにドババワって入れて。あとは泡立て器で取ってください。はい。いきます。ほわほわほわ。
成功しているのかどうなのか。どうなのか。どうなのか。いきます。はい。せーの。あー、できてるじゃん。できてる。やっぱ上が焦げちゃったけど。よきよ。大成功。大成功。よし。結構まだ強い。結構まだ。惜しい。できる。できる。じゃあ次で。お昼の時間限定のご試食、こちら正面にしております。皆さん、シャンさんの外して。お渡しできます。お。